監督インタビューです。中村監督に来ていただきました。厚木ハヤブサ戦ですが 0-2 敗戦となってしまいました。感想をお聞かせください。そうですね、まあ、入りとしてはそこまで悪くはなかったんですけど、まあ、自分たちのミスと、まあ、リスク管理のところで少し、まあ、不具合が出てしまって、まあ、相手に隙を突かれたという形だったんで、まあ、そういう隙を、ね、少しずつなくしていかないと失点は減らないですし、勝つこともできないので、まあ、そういうところをちょっと詰めてやっていければと思います。次節への意気込み一言お願いします。青木公園で、できる最後の、試合なので絶対勝って終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございます。